こんにちは、隙間のリリーです。メレアのためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は、プアカーネーションの第2回目、2番の歌詞を見てみたいと思います。1番では、優しい風によってあなたが運ばれていくっていうような、おそらく香りのことかなと思われるんですけれども、2番ではもう一歩踏み込んで、あなたに対する思いが表現されています。コアロハ、回引き舞い。コアロハっていうのは、あなたの思いと訳していいと思うんですけれども、このあなたの思いっていうのは、回引き舞い。引き舞いっていうのはこちらに届く。こちらに届いたものは、あなたの思いです。おそらく風によって運ばれていく、その香りがあなたのことを感じさせて、あなたの思いがこちらに届いたような、そんな気がしたっていうことかなと思われます。そしてあなたのことをそうやって感じさせられたことによって、ホーエハイカプーバイ、思いを、そのあなたの気配が刺激したんですね。恋するがゆえの心の痛みっていうようなニュアンスかなと思うんですけれども、次の歌詞を見てみたいと思います。のほおえあまなおまい。のほっていうのは座るとか住むとか、ひとところにとどまるっていう意味ですけれども、あなたに対して行かないでって感じだと思うんですね。そしてなおまい、私のことを考えてください、私のことを思ってくださいと。そしてほいまいカウはエピリ、カウは私たち2人という意味ですが、相手に対して誘いかけてるんですね。こちらに来て、そしてエピリ、一緒になりましょうよと、愛する思いを打ち明けてる、そんな感じかなと思います。とっても短い楽曲なんですけれども、こういうシンプルなハワイ語で、ハワイ語の語順であるとか基本的な言葉の使い方を確認するのがいいのではないかなと思って取り上げてみました。ズーム講座では単に日本語訳をご紹介するだけではなくて、どんな風に日本語に置き換えていくか、どんな風に意味を読み取っていけばいいのかっていうあたりを解説しています。ズーム講座のご案内は、隙間のリリーのハワイアンソングブック、私のブログでご案内しておりますので、よかったらそちらの方も見ていただけたら嬉しいです。メレアのためのハワイ語ミニ講座、終わります。